1918年12月14日にニューヨークで上演されたジャニス・キッキ。プッチーニが作曲したオペラで、上演時間は短めの50分です。フィレンツェの大富豪ブオーゾが亡くなりましたが、親戚たちは悲しみよりも莫大な遺産を全て教会に寄付するという遺言に納得がいかず、ジャニス・キッキに相談をします。渋っていたスキッキも娘の歌う私のお父さんを聞いて、自分がブオーゾになりすまして偽の遺言書を新しく作ることを提案。参戦した親族一同はブオーゾの死を知らない交渉人を呼び寄せます。その時親族には、もしも他人になりすまし勝手に遺言状を書き換えた者はその共犯者たちと一緒に家を切断され、フィレンツェの追放になると伝えられます。遺言を読み上げ始めたブオーゾに扮するスキッキは順調に親戚に遺産を分けていきますが、一番価値のある家、ロバ、粉引き輪を親友のスキッキにと言いました。手を切断されたくない親族は反撃できないまま帰ることになります。スキッキの娘ラウレッタはリヌッチオとの結婚を、遺産のない娘とは結婚させないと彼の親戚に反対されていましたが、莫大な遺産を手に入れ、二人はめでたく結ばれました。ラウレッタがお父さんのスキッキに結婚をお願いするときに歌う私のお父さんをお聴きください。